ってくる。呼ばなくていい。みんな毎日不安だったんだ。いつ洪水が来て、また誰かが流されるかわからなくて。そんな中で、やっと落ち着ける場所を手に入れたんだ。みんなには言わないで。大丈夫。オイラは、岩神様だから。わかった。買ってね、岩神様。任せろ。この里はオイラが守る。あれ？これならどうだ？機関、貴様とは、パワーも、体力も、違うんだよ。大地よ、力を貸せ。